うん、ネタ系で行こうや。はい。はい、ほら、はい。はい、どうも、入り口出口の出口と言います。はい。ちょっと後ろの方映してください。はい、これ、違うと、ほれ、みんなで下げていった。下げていった、はい。はい、ほれ。ヘッドライトと言います。これがヘッドライト。はい。はい、これは何のためにあるんですか？ DDRIVE。ドン。はい。で、これが YCK。これ。読めない、うん、そう、それやねんけど、はい、バスはこれは何、これは何、7メーター、8メーターですか、何メーターですか、12メーター、12メーター、なんと、だから名前長いんか、ちょっと待ってください、はい、僕170センチなんで、うん、一回測ってみましょう、はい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 、1 2、おい3、はい、4っていうことは175×4 7メーターです。はい、ほなちょっと中の説明、はい、中の説明、中はどうですか、中も、はい、はい、これ危険物持ち込み禁止、危険物ないですか、はい、危険物は僕が危険物です、僕が危険物です、あ、はい、バカー、はい、ではでは、はい、危険予知活動まとめ書き、あ、お、危険予知、お、ちゃんと持ってんの、いや、逆やろ、これ後ろに下がる、だって後ろが一番危ない、あ、危ない、まあそんなんどうでもいいしな、どうでもいいやることに意味がある、はい、おー、はいはい、はい、お邪魔します、お邪魔します、はい、お邪魔しま す, れます、これで、ほんで靴はこれずっと、はい、こっからドキンらしいんですけど、うん、あ、これこれ有名な竹井チャンネルさんの、おっと来ました、2枚あります、2枚もある、なんとすごい、じゃあ1枚プレゼントしまーす、はい、もうノリノリやで、うん、オン入ってる、これほら待って、扱ってください、はい、これがシャンデリア、あの、何やったっけ、これ何やった、あのシャンデリア、な、何が、この何やったシャンデリア、壁掛けのシャンデリア何やったっけ、マンデリアです、マンデリア、マンデリア、サイデリア、サイゼリア、これ何やったっけ、な、何の、あれと何やったっけ、この剣シリーズです、剣シリーズのこれがないねんな、なかなか出回んないらしい、うん、はい、これがほんで壁掛けにこっち側もあると、はい、で本来やったら上の花びらみたいな感じで、花びら上にこの花びらみたいになったんだけど、その花びらになったのがどれ、そうそう、こっちやろ、奥のこちらになります、そうそう、はい、この奥のこちら、はい、違うやん、違う、違うで、こっちやろ、こっちですか、まあ、誰もわかんない、そうそう、こっち側はこれ、まあ、じゃあひし形になったんだな、こっちが台形らしい、台形のほらほらちょっと台形になったんだけど、はい、この台形になったのが珍しいやんな、らしいですね、僕詳しくないんで、ほんでこれが壁掛けのやつはほら台形じゃないもん、これナマズ型み、あ、これ台形か、あ、これ台形や台形やな、これ台形になったのか、オール台形でしたね、え、どれ、ひしが珍しいの、あ、どっちも出てこないですね、ひしもこっちも出てこへんの、このこのシャンデリア、ゴールドキングの剣シリーズ、はい、あった、これ昔スナックによくあった昭和の、ね、うん、今のキャバクラにはないです、ね、え、これもともとこのこれもついてたん、あの、それはもらいました、これ昔のスナックとか行ったらようあってんな、梅ちゃんのバス、今でも袋町行ったらありますよね、ある、それは田辺さんにもらいました、あ、そうな、ほらこれでできて、ほら、うん、あ、ここの上のこれネオンは、これほら、これあ、そうな、すごい、これほらこうやってサロになってる、顔映したらあかんやろ、声だけ、声だけチラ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 、あと何、ここのバスのこのポイントは、ポイントは後ろにも冷蔵庫がついてるの、え、後ろってどこ、あ、ほんまや、全然気づかんかった、あ、そうな、はい、ついてます、おー、ほんまや、あ、自動で閉じます、自動で閉じる、うん、自動で、もうな、関西のノリはな、アホや思われるからお前な、自動、自動、はい、あ、やっぱりこれほら足伸ばせるこういうようになってるよな、そう、その下にサブーファーは後付けで、これ黒い奥の箱は、へえ、ほんまや、
すごい。これ、あとはなんか。あとはナビつけて。あれちょっと待って、肘置きが何これ、こんなんあんの、これもついたっすね、元から。肘置きってこんなんないよな、元からついたったん、ついたったっす。わぁ、すげえ。で、これも運転手がつきやすいように自分でつけた。へぇ、あ、そうやな、運転席ってな、ほやね。泣いたらこれ、久石君に持ってって抜いてって。あ、そうな。運転席ってそうやね、孤独やからな、ここ。そうなんですよ。バス乗ったらみんな後ろ座る。そう、みんなな、もうほんまにバスの、この運転するとわかる、この孤独さ。わかるよな。後ろ楽しそうやけど、前そうそうそう、後ろから賑やかな声したんね。誰もガイド席に座ってくれ。この、何、スイッチボックスの周り張ってんのもこれ全部、初めからあれですか、うん、秋地元からです。え、すごいな。でプッシュスイッチっていうのは珍しいらしいですね。え、どういうこと、プッシュスイッチって。だいたいカチカチっていうスイッチですね。あ、これホーナー、俺のバスこれやで、この大型が多い、大型がそれ。あ、そうな、そうなんやって。ほら薄型テレビ液晶です。あ、でも横から見るとブラウンか。そう、これやな、やっぱりみんなが解説一個仕事してないで、解説でみんなここで頭打つ。そうやな、絶対頭打つよな、ここ必ず打つ人とかいるんですか、ほんまに。ああ、いた、ああ、やったやってます、はい、帰れ、はい、連れて帰ろう。でも楽しい旅のパートナー。ちょっと待って、この救急箱、これこれも初めから、初めから。うわぁ、ええなこれ。やりきった。まだやな。あるかな。なんかある？あ、水温ヒーターついたんですか。7メーター。これ？そうなんですよ。変えられた。暖房もあるし、水温で温風が出るように。あー、すごいよな。だから冬でこれも珍しいの。あ、いた、ほんまに頭打つ。ここの会社特急ですね。あれかな、運転手の要望かな、かもしれんですね。つけてくれ言うて、あまりにも今まで寒い思いしてきて。ラジエーターの配管新たに作って前まで行ってあるんですね。あ、そうな。へえ。いや、いいな、これぐらいのサイズはな。で、冷蔵庫、あとは外見はポット、ポット。え？これ何？これポン、ここどこ、ポットっす。お湯を入れ、水を入れたら熱いお湯になって下から出てくる。あー、俺のとこもある。ほんで、ここの、この下のやつはこう、ホースで下に流れるようになったんだな。だからおしっこしても外に。そうそうそう、おしっこしてもここでおしっこ入れたね、これな。みんなこのサイズぐらいかな。はいはい。あとは？これ横のやつもこのままな？これ、風林火山。これこのまま言うてしもたけど。初めから？初めから。うまやな。あ、こういうのもまたなんか違うよな。え、どれ？あ、ほんまや。え、これは何？純正な？初めから？へー、こういうのええよな、なんかな。え？この車は特注で全部のパネルに鍵がついてます。え？後ろも前も。あ、ほんまや。より詳しいな。これが何？珍しいの？あ、そうなんや。え、あと何？ホグランプ付きのバンパーも珍しいね。ホグランプ付きのバンパー？え、これ？これやっぱ珍しいの？純正の設定ではないです。下ホグランプ付きは。あ、え、でも純正のようについてるやん。マルチ4灯の安物のバンパーはそうなんですよ。うん。そのバンパーをわざわざ A グレードのやつ。え、でもこっちもついてる。こっちも変えました。あ、変えたん？変えてます。はい、あ、そうなんや。バスマニアからしたらここすごい大きなポイント。前から来たら
あとは？あとは、うん、あと、ああ、はいはいはい、はい、このな R がな、ほらこういうとこかな。元からついてるやつ、元からえ？あ、ミラー。ミラー？何ミラーが何？ミラー違う。あ、何かほんまや。何この形違う。ほう。あ、ほんまや。あ、これか。あ、ほんまや。え、何このミラー。え、これ珍しいな。すごいな。あ、これ？あとあれや、コンプレッサーが進化するの誰も喜ばんな。あ、そうなん。これ何、え、三菱の純正？ふー、ほんで、やっぱりもっと珍しいのはこの持ってるオーナーが特別、ちょっと変こと。はい、僕です。まだ出てきた、はい、ま、これみんなイラーとしてて多分。はい、ありがとうございます。テイク2 OK や。全然盛り上がったんちゃう？OK です。